おはようございます。ティーレッド申します。ドラゴンクエストモンスターバトルロードビクトリー実況プレイ始めていきたいと思います。なんかマイクの設定をいじってたら勝手になんかマイクの音声が下がったりするっていう怪奇現象に悩まされ、撮りたいというのに全然撮れないという怪奇現象が起こっておりました。私少しいや今回ですけども、HP の低いチームになりました。HP1117 ですね、今。おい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 と。こっからまあ一応ね、モンスターマスターで上がっていくんですけど、それでも1432か。おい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 、すごいパーティーになったぞ、おい。いや、今回のチームのコンセプトがありまして、硬いパーティーです。硬いです。はい。硬めのパーティーで組んでみたんですけど、その結果ね、HP が低くなりました。はい。マスターダブルスキャンとかを駆使して、とにかく防御面に振ったんですよ。HP は両立できなかった。なんだ、スペシャルカードを使うな、お前は。おいおい、そういうのやばいって、そういう固定ダメージ系、マジでこのパーティーやばいんだって。大丈夫か？よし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 、こっちのハグレは、とりあえずハグレは逃げろ。ハグレはとりあえず逃げろ。いくぞ、ヒットの上に。はい、OK。これで、耐久力の高いマスターダブルスキャンを駆使した2体だけが残りました。はい。さあ向こうはダスコー、嫌な予感がする。76、白紙の76ですね。はい、ダメージなんと白紙の76です。いや、怖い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 。これね、マスターダブルスキャンいくら上げようが85。いくらマスターダブルスキャンで上げようが、まあね、痛恨出たら終わりだ。誰もいないんだってそこ。お前ら何してんの。ヒットサイクロン、まあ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 、とにかく防御は硬いからね。41。ミス、ミスと41ですね。はい、いけ、豪華を吐き出す。アサルトでいいかな。ダスコ賢いから大丈夫か。ハグレ回避できるか。ダスコ賢いし、いいね。一番ダメージさっき稼いだのはまさかのハグレメタルっていうね。おいおいおい、トモグイトモグイトモグイ111。お前ら何してんの。お前ら何してんの。雨雲のやり、まあこれは絶対大丈夫だわ。うん、40と30 30 30。わあ、ギズモか、避けろ。全力で食らったじゃねえかよ。全力で食らっていくスタイル。まあ、出た、そういうこと、君やし始める。あや、キー、危ない、怖いね。怖いね、それは。いけ、アサルトクロー。はい。あ、賢い。さすが賢い、ダスコ。はい。ダスコ賢い。そして返し、ダスコちゃんさすが。さあ、ギズモ、お前もするけ。はい。誰もいない。勘弁してくれよ、おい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 、勘弁してくれよ、お前。どこをどうしてそうなの。HP が意外と拮抗してんな。まさかの意外と拮抗してますね、この戦い。何がどうなってんだよ。ガトリングアタック。おい、ギズモ避けてるね。いいね、いいね、ギズモ。どんどん避けてけ。汚い。はぐれもはぐれにともぐいすんのやめろや。お互いダメージを与えられない戦いになってんだけど、パーティー的にしょうがねえか。そうだな、向こうのパーティーもさ、ダメージ与えづらいパーティーだからな。その結果こんな、なんか正規の防戦みたいな。ただの防戦やん。正規、ギズモがひょいひょい避けるな。いくぞ、当たるところ。はい。OK!オッケー、いいよー。いいよいいよ。デインをしっかり当ててけ。お前今度は外すな。そろそろ当ててけ。はい。はい。何をしてるんだ。君は一体何をしてるんだ。まあなんだかんだで食らったために今600しか食らってないですからね。600って。今600しか食らってないですよ、僕。通行さえ出なければ勝ちだからね。あー、倒しきれねえな、おい。
13残る。この13を削るのがめんどくさいんだ。ギズモとかダースドラゴンが、うん、誰もおらんそこ。ギズモダースコがヒートアップとか灼熱選んでくれたら勝ちか。雨雲のやりはラッキーやね。はい、はい、避ける。32 なんだなんだ、食らったダメージは。もうさあいけるか、ダースコ、オッケー、当てろ、オッケー、はい、勝ち。なんだこの正義の門前は。いやモンスターマスターにはマスターダブルスキャンで、耐久力を上げるカードもあるんですよ。まあ、基本的に僕って火力系のマスターダブルスキャンばっかり使ってるんですけど、今回はね、全く一歩変わってね、耐久型、まあ、でも耐久上げるやつって意外とちょっと、全般的に言うと、耐久上げるマスターダブルスキャンって少ないんだよね。その中で、そう、これいざ、もう本当にそのドラゴンオーブもそうなんだけど、ドラゴンオーブとか、一部の属性攻撃とか呪文攻撃のみに強くなるっていう、やつはあるんで、それを使ったパーティーはこれなんですよね。その結果ね、HP がね、1400とかいうとんでもない HP になったけど、これハグレとギズモのせいだわ。ハグレメタルとギズモ入れてる時点でもう HP が低くなっちゃったからね。1432ってもうさ、不安この上ねえよな。HP 的に考えたらな。よけろ！全力で食らっていくスタイルやめろよ。全力でギズモ食らったじゃねえよ。いけ！今度はもう誰も絶対当てたない。はい。オッケー !83。83。全然オッケーじゃねえわ、こうしてみると。おい、体勢無視とか一番めんどくせえわ。おい、一番体勢無視がめんどくさいんだよね。ほいー奇跡の回避。奇跡の回避をしていく。てか、ダスコまで受けるのは予想外だわ。今田さん、どうだろう ?22 と49。22と49! 22と49。すげえな。ちょっと待って、22はやばい。22はすごい。もう全然か、イオナズンですよ。イオナズンですよ。22と49。一体どうなってんですかね、このダメージ的に。てか、お前なんでそんな速いの。はい、避ける、ラッキー、ラッキー。はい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 、ギズモですから。ギズモですから避けますよ、そりゃ。はい、釈迦中に全然効いていません。お互いがダメージ当てづらいんだけど、耐久に振った以上はもうだってさ、マスターダブルスキャンは一つしかできねえからな。全力で外すなんで、お前は。むしろ一番火力があるのは多分そのハグネメタルが、あの昇降効果が強くなってるんですよ多分。それじゃねえ。トップ198、結構食らう方だぞ。このパーティー的には結構食らってんな、198って。マジか、お前やるじゃん。おギラはやばいって、お前、ギラでどんぐらい出んのお前。24と30。なんだなんだお前は。お前らはちゃんとダメージ与えてくれよ。あ、耐久で言うとね、泥試合になっちゃうんですよ、これ。このね、なんていうかな、耐久にモンスターマスターが振ってしまうとね、泥試合になる可能性がすごく高い。あるかないかの両極端なんだもん、だって。極端なんだもん、マスターダムスキャンの効果が。フルサイクやばいよ！痛いなぁ。痛い痛い。しっかり当てろ。オッケー !306! そう。ハグルメタルが一番力高いな。多分、ダスコの方は素で高いけど。ギズモのデインはちゃんと狙わねえし、敵を。ほら、もうお前、耐性あるやつしか飛ばねえんだもん、デインが。当たるぞ、当てろ、オッケー、もうギガスラッシュで詰めれる。これはもうギガスラッシュで詰めるですよ。それにしたってさ、やたらめったら硬いな、こいつはな。もう。体力的にすごい拮抗してるように見えるけど、そうでもねえからな、これ。93! はい、勝ちー。お疲れ様でーす。スペシャルカード発動。耐久やと絶対泥試合になるやん。泥試合不可避かよ。勝負あり。はい、というわけでね、もうジオン対人戦もやっておきましょう。はい。ちょっと、ダースダウンとかデンターダウンで変更してみました。HP1810 ですね。はい。
いいね、 HP がだいぶ上がったよ。 HP だいぶ上がりましたよ。はい、だいぶ。いや、もうもちろんね、もうマスタードスキャンでドカドカと能力を上げておきましたんで、耐久能力は。さあ、どれほど硬いでしょうかね。ただバギマちょっとまずくないか。ギズモはバギマやばいな、てか。よくよく考えたらギズモバギマ弱点なんだけど、大丈夫かな。77。あ、結構食らうわ、77って。結構食らってる方だわ、77は。234。まあ、しっかりこれ当てて。ただデンターザウルスがね、もう34ですからね。すごいな、相変わらず。デイドン。オッケー。こいつがね、もう硬いの、ね、ダンスドラゴンとかデンタザウルスが一部耐性がおかしいキャラいるんですよね。このゲームなんか、耐性がね、極端におかしいやついるんですよね。ナイトリッチもよろしくそうですけど。でバギマ嫌だわ。てかバギマすげえ嫌だわ、よく考えたら。34。ギズモの弱点なバギマもね、デンタザウルスが34ですからね。はい。ビビり切り怖いね、てか。132、全力で食らっていく。全力で食らっていくスタイルや、あかんわ。全力でギズモが食らっちゃうな、こうしてみると。いや、で、耐久上げのマスターのドキャンって少ないせいで、どうしても1体はね、こうはぐれメタルか大目玉にならざるを得なかったんですよ。まんべんなく上げれるっていうマスターロボスキャンで耐久を、そういうのがあんまなくて、結局はね、はぐれメタルに落ち着いちゃったっていう。だからこの3体だけ見るとすごく強そうなチームに見えるんですよね。いや、全力で勝って、ねえねえ、ギズモちゃん意外と避けないんだよな、こうしてみるとな。ギズモちゃんそんな避けない。これちゃんとギズモに行くようになってるんですよ。ほら。だいたいギズモに攻撃が行くようにはなってるんですよ。あれ、これ負けるんだよな。これよくよく考えたら負けそうなんだよな、パッと見。この戦況だけ見るとね、このパーティー負けると思うね。基本的にはギズモに攻撃が行くようにしてます。新ビルド的には。はい。ただこれ、呪文主体のパーティーにはやっぱきついな。いくら、食らわんとはいえ、こうしてみると。はい。あれ、なんか思いっきり負けそうですけど。火力ないとこうなるんだもん、このチームは。ほら、もうって、もう勇気溜まるだろ、これ。勇気溜まるだろ、これ、もうな。おい、なんか負けそうだぞ、おい。おい、負けそうだぞ、おい。このパンティ負けそうだぞ、おい。火力ねえからさ。モンマスでこういうことやるとダメなんだって。モンマスでこういうことやるとね、火力不足っていうのはね、モンマスで火力不足っていうのはね、正直有識問題なんですけど、勇気たまりせんだからさ、ほらほらもうこうなっていく。ほらこうなる、もう勇気たまるって絶対。あかんて。あかんあかんこれ。これあかん。あかんこれ。勇気がたまらない条件は相手の攻撃を避けることなんですよ。で、ギズモにね、マスターダブルスキャンで回避数上げたんですけどね、おかしいっすね。おかしいな、マスターダブルスキャンで回避数上げたんだけどな、これぐらい避けようぜ。おい、回避率 55% まで上げたろ、おい、てめえマジでふざけんじゃねえぞ、お前。おい、マジでふざけんじゃねえぞ。おい、ギズお前回避数 55% やぞ、お前マスターダブルスキャンで上げた。ほら、もう天罰が下り始める。ギズモお前何をしてんねん。何してんだよお前。ソウルレベル1に負けるやつがあるかよ。はい、というわけでモンマスで硬いチームを作ってみました。いや、作りたくはなったんだよな。たださ、やっぱりああいう風になるよな、普通に。勇気逃げされるわな、そら。はい、というわけで今回これぐらいで終わりたいと思います。お疲れ様でした。